日本の皆様、お疲れ生です。24時間戦えますか。戦い果てた企業戦士の休息姿、風の未成年無職梵天。毎日家族のために身を粉にして働いている大黒柱、風の末っ子未成年無職梵天様になる肘掛けの使い方で船を漕ぎ始めている。まだ生後半年くらいなのに、たまにぼたおじを超えるおっさんが顔を出す。